こんにちは、ひなです。小松菜と二十日大根は芽が出揃ってこんな感じになりました。このままだと窮屈なので元気なのを残して間引きしていきます。だいたい3センチ間隔くらいになるようにしましょう。本葉が 3,4 枚になった頃、今度は5センチくらいの間隔になるようもう一度間引きします。間引いた芽もちゃんとした野菜なのでもちろん食べられます。おひたしやお味噌汁の具にしてもいいんですが、今回はサラダになりました。一方こちらは花が咲き始めたミニトマト。この花が実になるんですが、そのためには受粉させる必要があります。品種にもよりますが、ベランダなど屋外だったら何もしなくても自然の風で受粉できるかもしれません。室内で育てている場合は花を軽く叩いてあげたり、筆で優しく触れたりしましょう。少し時間が過ぎて、ミニトマトの実が見えてきました。これくらいになるとだんだん栄養を欲しがるようになるので追肥を始めます。窒素、リン酸、カリウムがバランスよく入っている一般的な複合肥料だったら2週間に1回数グラムから10グラムくらいでいいと思います。肥料は鉢に均一に撒いて軽く押し込みます。トマトはもう少し時間がかかりそうですが、小松菜と二十日大根は順調なら次回で収穫できるかもしれません。今日はここまで。それでは。